1分でわかるいびきの危険性。突然ですが、あなたは SAS というのをご存知ですか？ SAS とは、スリープアプニアシンドロームといって、睡眠中に呼吸が何度も止まる病気と言われています。ちなみに1時間の間に、無呼吸が5回以上あると SAS の可能性があるので要注意です。SAS の主な特徴として、よくいびきがひどいと言われるといったことがあります。SAS は、心臓や脳、血管に多大な負担をかけ、心筋梗塞4倍、脳卒中4倍、糖尿病2から3倍、高血圧2倍と、生活習慣病のリスクを数倍に増やします。もし今あなたがいびきがひどいと言われたり、周りの方で睡眠中に呼吸が止まっている方がいたら、一度呼吸器科を受診することをお勧めします。